何を撮るの。はい、そろそろ本番始まります。イエーイ、頑張ります。俺配信機器屋さんが借りてきたんだよ。楽屋、僕が配信する楽屋、自分のコーナーで、そこでジャスト呼ぶから来てね。楽屋来てよ、ジャストゲッソリしてるの、多分楽屋は。今日も歌えるの幸せすぎん。財布携帯タバコでいける、もう来てんだけどさ、すごくない？ここでさ、もうライブとかする人ってさ、絶対もうなんかスーツケースぐらいの持ってくるやん。そうだね、いろいろ自分でね。そう、俺財布携帯タバコできるから、ね、どこでも いつもそれ。フェスもそれで来ちゃったけど、うん、車で来たんだけど、私なんか不安になって、え、何しよう、財布携帯タバコでみたいな。温泉行くやつ、いつものうるさいね、俺ね、いつもね、うるさいですよ。撮ってるかなと思って。仕事してめっちゃ可愛いね。めっちゃ可愛いけど、でも難点あるんです。既婚者です。手出したらこれ、お前切られるっすよ、これ。いられるっすよ。フランシスコに言っとかないと。キスに手出したら切られるの。後半も食事制限とかしてるんだけどさ、もう無理だったもん。これ以上痩せんのか、顔が。いや、もうこれ以上いいと思うんですよ。ガオ、中国語でガオ。また来たのよ、うるせえやつが来た。中国語でガオじゃないよ。うるせえやつが来たやん。キャプテン出勤、これが顔しよう。うん、出勤やん、ね、行くよ。シャンパン飲む顔つきしてるやん。なんだっけ、どうやってバーテンだよ。バーテンや。俺でもホストや。あ、違うか、あのユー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 、わかる、リワさん。 TikTok やん、それ違う。そう、最近韓国で流行ってる曲ある。ちょっと待って。 Let me try on you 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 like this look me you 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 you。嘘でしょ。いや、なんかそれなんかさ、めっちゃなんかなんだろう、ジャズっぽいよね、音楽が。ニュージーンズみたいな感じでしょ。うん、その髪型めっちゃいいね。なんかちょっとね、スチールとかだったら少し前髪パラパラっと。ありますよ。ね、これめっちゃし、このさ、シースルーみたいなのかない？うん。少し、メリットがある。でもさ、イベント中はうざいな。だからこれ、撮影の時しかできないな。これぐらい、これ。そうそう、すごいいいけど、歌ってる時とか邪魔にならなければ。まばたき回数増えてるもん。癖で触っちゃうんじゃないかなって。いいけど。そう、すごい似合ってるけど。写真。そう、スチールだったらいいけど、ライブはちょっと向いてないかもしれない。もごっそ。どう？チームが。モゴよ、うん、どう、かっこいいです、それ神。これ韓国アイドルじゃない、これ BTS。 友達が、ちょっと縛れるっす、コメントで。あの、いつもネタで俺 BTS とか言ってるけど、動画で上がる場合縛れるっす。何を躊躇してくすってるんだ。同じやなの無事なさ。え、サーのとこ3つ好き、俺サー叫ぶやつ。サーなんか優しいんだよね。なんかジャズってなんかね、こっから声が出てるんだよね。あ、後ろから上手い人ってこっから声出るの。なんかさあ、こう鼻の奥からクッてくる。ニッシーの発音とマジ似てんの。聞いてるからだって、俺がニッシーだから。 DVD はさ、2曲映るのかな。映る、もちろん。なんか1日だけしか DVD にしないって言ってたやつ。ライブバージョンの方は組み込むのか。じゃあ逆に DVD を逆の方で歌ってるパターンが来たら嬉しくない、見えちゃう。いや、DVD になってる。でも、使わ連続で来てくれることとか。そう、そっちの絶対多いよ、ちなみに。ほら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 、見ろほら見ろほら見ろ。どうなんですよね。いや、まあ、でもそれは意見もわかるけど、前回と一緒の曲なの。ああ、なるほど。だからそれはまた前、予習してきた人が聴けるわけじゃん、これ言ったら。それもエモくない？言ったら。前を示してきた人。前、幸せ、それで幸せを知って、うわぁ、知ってる時に聞きたかった人がいましたと。はいはい。今回来ました。初見で。そう。で、次、バン、ダラーンって言ったらもう、それブスブスやぞ、からな、もう。こりゃ、ブツブツ。なんだ、リオンさん言うとそっちの方がいいかな。そうだ、そうよ。ほんとに。俺、ほんとに俺、あれって言われてんだから。思ってくれてこない。違う。なるなぁ。
いや、でもじゃあダンスホールね、練習したから2日目の人にも見てほしいなっていう気持ちがある。そのクオリティが高いから、高い状態でですね、俺を信じて歌ってみよう。幸せ、そうですね、歌ってみよう。で、終わった時に俺に感謝してる、ヘルパーやと、あの時メイクルームでなんて言ってくれたっけ、本当にありがとうなりますね。テンション上がってきたよ。うわ、すげえ。マジかよ、すげえ、すげえ、マジやばいな、これ。これやばいね。ページはどこ？これ誰かいるよ。はい、ごめんなさい。ハンサマーそこ行きますもんね。真ん中でやるな。最高。すげえ。かっこいいね。楽しみです。もうこれ上がる頃にはもうフェス終わってますもんね。そうですね。うわ、じゃあ俺がこの緊張してる感じ伝わんないか。緊張してます。前回の CR フェスは緊張しすぎて記憶飛んだんで、あんま緊張しすぎてよくない。もう覚えてないね。もうマジで覚えてないんです、うん、でも花道に気づいたらいたのは覚えてる。もうで、もうすごい。右があんだ、やばいね。やばいね。ここだけじゃない。いや、ちょっと上もいいわね。やば。やば。マジか、俺ら。え、ちょっと映してほしい、これ。鳥肌。鳥になっちゃった？いく。どっちがいい？どっちがいい？はい。ちょっと待ってください。どう？どう？死んでる、死んでる。死んでるよ。これがちょっと。ジュース。ジュースだ。来るのが。ストレートは、このまま。かわいいじゃん。はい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 。ここだらけやってるんで。はい。歌いながらだな、もう長すぎだろ。もっと早歩きだな。全然ダメだ、これじゃ。
つむぎ焼き風味、親子丼いいね。これすごい変わ、チキン南蛮か決めた。鮭とジャコのバター醤油かな。いただきます。開けんのかこれ。うん。何これ。私は何で。取り出し。で、こうして。え、じゃあまだバター取っちゃいけなかったんだ。うわ、何これ、こんな凝った弁当なの。日本産ですか。え、弁当が、あ、ちょっと先に撮影始めて。えぇー、OK です。みんなだけちょっと着替えて勉強しに。了解っす。来た、なんか来た、すごい、うえー、すげえ、初めてこんなので。これでどんくらい待てばいいんだ。しっかり蓋をはめたら約7分。7分も !7 分も煮込めっす。大会期また考えよう。いや、また来るかもしれない。同じやつですか。同じやつ。まあ、文句はタンドリーチキンと親子丼しかない。だったらこれだ。食べちゃおうだ。いや、マジ食べちゃおうね。あったかくなるやつ。ってなんだ。ん、違う、交換になる。だから新庄ちゃんと払って破るじゃん。破って、これ、うん、そういうこと。すげえ、チンしなくていいから。で、これをこう開けて、あ、入れるって水に、パッと閉じて、5分ぐらいしたら5分待てないよ。本当は7分だよ。でも、これめっちゃ湯気が出るの。めっちゃうまいの、これは。湯気が、え、めっちゃあったかいで、これを閉じて温めるんだよ。閉じる、待って、すげえ。マジで、本当、え、今作ったっていう。そんなレベル。そう、あ、じゃあ、そう、管理行く、楽見よう、結局力頑張ろうと意識できるから。あ、なるほど。もうむくんだよ。いや、だから明日これね、最後の抵抗よ。スタにコーチング受けて3日間、うん、水を1日3リットル飲むと。ああ、で、当日1リットルにしたら、その3日分の体が水分を蓄える体になってるから、めっちゃ出してくれるんだって。あ、はいはいはい。そう、それでめっちゃ当日むくみがなくなるよって。へぇ、その代わり塩分を取っちゃうんだから。うん、3日間バナナとキウイと白米。やばっ、やばっ、やっぱり痩せるのは無理だから、そのもう水分だけでも多くて、明日これで無理だったら、スタが。吸えなくない？一緒には入れないなーですわ。言ってみて。君を泣かすから一緒には入れないな。君を泣かすから。あ、そうですそうです。絶対そうなっちゃう。リハーサルリハーサルと。君を泣かすからだから。クイーンって言われた。こっちも吸いないもん。もうちょっと流れる感じで。さっきの動画複数の撮ってないから。さっきのあのテストじゃなくて、ちゃんとして歌ってリハーサルやつ、ね、本番のやつだよね。本番想定のやつ。あ、そう普通に。リハーサルお疲れ様でした。お疲れです。今日もいろいろ不安が立ってますね。まあでも、あとやるだけです。頑張ります。疲れた。今日ぐらいリハないですか。今日までのリハはないけど、あ、うまいね。
うまい。踊ってるんですか。はい。でも、あんま喋ることないですよ。でも、歌がやばい。むずっ。けど、楽しいもん。さっき会場のお客さんの方行ってきたんですけど、うん、アニュアルドずっとかかってたんですけど、みんなすごいずっと歌ってて覚えてこられてましたよ。マジ嬉しいね。うん、すごいなと思って。でもさ、不安が勝ってる。まあ、でも上がる頃には、はい、終わってるよ。フェスはどうでしたか。皆さんは未来の俺よくできるといいな。喉の調子はどうですか。なんすか。喉の調子はいけます。歌ですね、歌。音のピッチ一生間違えてるって。ね、ピッチ一生間違えてるって。俺、音歌ってみたの方が、途中歌ってるから、修正して、修正して。でも歌ってみたの方が歌ってもよくないですよ。でも、本件を知ってんだよ、みんなは。俺たちも歌ってみたの聞いてるからいいんですよ。そうですか。ただ、ピッチ間違ってるだけのやつや。なんか不安にさ、PPT に不安とに乗っとんじゃん、うん、あれが一番これダメなんだから受信何万にも向かっちゃう。間違えててもそれが合ってますよ。簡単にモンドです。以上、資源対決でした。おじじでした。モンドマスクつけてる。ここで、モンさんのご紹介、平井さんお願いします。はい、皆さん、e スポーツ協会の部長の多くのお店ご存知でしょうか。ただ中継登場予定のプレイスラフモニタートップフィギュアシリーズです。あ、座ってるんだ。はい、ダルマイズさん、ガスパー、セリー、アリサカの4人がモニターの上に乗せられる可愛いフィギュアとして登場いたします。どうでしたか。いや、まあそうっすね、まあ、ここまではもういいんすよ。正直こんななんか練習するとこないんすぎっすこっから着替えてライブパートそこなんすよ。別に今終わってフーとなんないです。もうあの緊張抜けないままずパッシリそれが終わらない限り俺の試合は終わらないんで。そこやな。まあでもちょっとまあ緊張してて、まあ、あと2時間後にはもう 2,3 時間後に終わってるんで、まあ、1日目のとこ乗り切って2日目はその俺だけ違う曲なのでちょっと盛り上げれるように。まあ1日目はね、ちょシングルした曲なんですけど、2日目は盛り上げれるようにしたいと思ってるんで頑張ります。緊張する。まあ、ファーストから別に1日目はそんな緊張しないかもな。あ、明日の方が緊張します。そう、ファーストの方が踊るんですか。ちょっと踊って、うん、歌も歌うし、ダンサーさんがいるから、うん、それもちょっと緊張するなって感じです、うん、まあでも、なんとか乗り越えます。魔物がいる。魔物が、まあ、できるとかない。逆に。アイドルの顔してない。目がキラキラしてる。すごいね。いただきます。頑張って。それ一番助かるわ。ありがとう。元気出るわ。今日もかっこいいよ。ありがとう。緊張する？するよ。でも本番始まったら一番俺が走れてんだろ。すごい。お礼をすか。はい、お礼をです。緊張してると毎回取られるんだよ。じゃあ皆さん叩いて。じゃあ俺ここ叩いて。緊張していこう。俺柔道やってたから。いいよ。よし、行こう。入ったイエス。いや、ちょ、本番のやつやっていい。本番の柔道のやつやっていい。ここまこうしてた。おお、まだ耐えて耐えて。よっしゃ、いった。で、3回それでもう一日に行って次行こうになるから頑張って。ありがとう。えいえいえい、ちょっとね、まだいるか。やってくださいよ。いきまーす。はい、チーズ。はい、まあ終わってからありがとうございます。お願いします。行きましょう。行くぞ。シェア。あ、まあいきなり緊張してる。ちょっと一番かっこいいよ。ちょっとお願いします。そうか。
俺のです。終わりました。1日目緊張したけどやりきった。結構生まれてきてね。よかった。でも無事終わって死んでくれましたか皆さん。見に来てくれた人1日目と2日目あって、2日目の方がちょっと俺だけ曲が違うから見に来る人にはちょっとこっち見に行きたかったとかあると思うんですけど、そこはこれはどうしようもないです、うん、でもなんか、まあ見に来てくれた人が本当藤井も言ってたけど、少しでも楽しかったなとか、行ってよかったなとか、あこの日チアフェス使ってよかったなって思ってくれたらね、マジ嬉しいですわ、うん、これ2日目終わってから言うやつよ。本当に思っててなんか夢のような時間でした。明日も同じような幸せな時間が届けると思うと時間止まってほしいですね。楽しかった。普通の人じゃ見えないような光景をずっと見続けれるすげえなと思って、すげえなと思って、なんか言いたいことが多すぎて固まんねえわ。でも本当に1日目ありがとうございました。来てくれたどうぞ不祥もあり、なんでこう不祥になっちゃうかっていうと、シェアフェス前に意地をよくしようとしてちょっとハードなダイエットじゃないですけど、今回筋トレしてたんでそこまでじゃなかったんですけど、食事制限とかご飯頑張ったりして、それで喉をちょっと壊して、なんか免疫をして熱も出てみたいな、そっから治ったと思ったら落ち葉で死んでみたいな感じでいろんなあったんですけど、ちょっと乗り越えて終わります。明日も本調子であると思います。頑張ります。1日目ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。すごいっすね。めっちゃ一人一人あるんだ。ファンレターボックスなんてあんの、すげえ、すごっ、マジかよ。こんなんなってると知らなかったですからね。来てなかったんで裏口から入って隔離されてたんで。すごっ、うわっ、かわいい。待って、俺のスペースどうなってるあれ。右結婚式場みたいな。結婚式すごっ。あれじゃないですか、映画館の前とかよく飾られてるやつ。何あれ、待って、何これ、すごっ。どうなこれガチやばいよな。これどうなってる、スペースいる、スペース。何これ、座って撮ったらいいよ。うわ、結婚してない、これジャスヒロドで結婚、だってさ、式場とかにあるやつじゃん、あれのさ。え、ごめん、スペース、一番エグいやん、これ。一番エグいの、一番エグい。死んでるぞ、お前。死んでる。え、どう、もういい、もういいと言うの。どうする、じゃあやってる間、ジャスさん次行こうか。いや、これ俺もやりたい。俺も乗りたい。俺もやりたいよね、そうだよね。このアトラクション俺も乗りたい。モンドとポーズって何ですか。ない、あざす。出すよ、もう一番かっこいいやつになってる。これウォッカーと撮りたいけどいないよな。電話じゃん、俺。電話電話じゃん、俺。電話じゃん、俺。なんでだよ。なんせよ、ただ。
った声みたいな。マタニティボタンでしょ。子供がいる。ありがとうございます。2日目始まりました。朝からクソ眠いです。まあでもね、本日も頑張っていきますよ。今日の夜緊張するんだよな。おはようございます。おはよう。おはようございます。じゃあ、タバコ行こう。いいよ、ちょっと待ってね。俺自分で一回、唾つけてもらう。トマトクリームス。いや、後で来るよ。新しいやつが？うん。あ、そうなの？来るんだっけ？ケータリングがもうちょっとで始まるので、ああこれは変わらないかもしれない。うんうんうん。これだからスバつけてる。ああ。誰も食べないよこれ。行こう。行くか。うん。美味しいなと思ったものを。カプラインか。カプラインね。カプラインね。2日間、俺とコツくんがいるから。カップ麺もいいよ。あ、いいんだ。リハーサル前です。大津くんだけだ、大津さんだけだ。違う違う。時に撮ってくるんすか。まだ歌パートの前でもないのに。じゃあまあもうめちゃめちゃやりにくくなってます。はい。パンサのダンス可愛かったですね。はい、いや違う、それがもうね、うん、全然ダメなのよ。ダメなんですか。だからずっとあの競技パートのリハーサル中も、うん、俺は歌パートのリハーサルしてた。はい、いらっしゃい。はい、おお、デオロイヤルや。ファンサ見てるんかと思いました。競馬とこれやってないんですか。あ、そうなんですよ。天皇賞。うん。私一応してるんですけど、まずは競技パートナー。頑張ります。とりあえずは準備緊張で。喋れない。流れていつも緊張してるな、こういう動画の時。今日の方が緊張しますか。もちろん今日はパンサなんですよ。パンサが真ん中で歌うだけなのでやりますけど、パンサも動くんで緊張してます。25でも落とされるから。はい、これ 2,3 年前からのマイクだけど、お前22とかだった。これし関係あんの。あると思う。でもちゃんと問題は正しいから、まずちゃんと知るけど、どうだろうね。どうだかね。モンド絶対俺のこと好きやな。どうだろうね。絶対モンド俺のこと好きやな。どうだろうね。日本語わかんなくなっちゃった。まあわかんない。あのゲームあんまだ。こんな喋れるようになったの1年ぐらい前。いや、もう
からん。気づいたら気づいたら。甘い。甘くはないな。甘い。一緒にいるときは窮屈に思えるけど。みんなで歌うの？雲が大好きだったけど、もう恋なんてつらいなんて言わないよ絶対。全員失礼しろ。滝が見たいな。滝が。ミステガンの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 ミステガン合わせる強制。俺らブルカといえばみたいになってるね。なんか俺行ったことない。一人猫一人猫一人猫かまたお前の辻で手足して体は無事にちゃんと立派になって戻ってくる。前に行くときもなんか音響が反響すぎて、なんか実際多いとか聞こえると音がバグっちゃって、自分がどこ歌ってるか分かんなくなっちゃったよな。お客さん入ってるのが初めてだったから、それが分かんなかった。はい、お疲れ様でした。めっちゃ悔しくて、2日目めっちゃ練習してたんですけど、1日目から2日目の緊張がめっちゃ強くて、練習してたんですけど、どっかのタイミングで間違えてしまって、でなんか音の反響でこうおいおいって煽ると自分がどこに歌っているのか分かんなくなっちゃって、自分が喋ってるこうクリックっていうのが分かんなくなっちゃって、それでなんかめっちゃ探したけど音が遅れてるのも多分聞こえそうだろうし、いろいろと楽しみにしてくれさせていただいたので、でもめちゃくちゃ楽しかったし、実際
たまに歌って踊ってっていうのはなんかね、あんまやる機会ないし、埼玉すごく悪いなっていうことで踊ったり、ね、歌ったりできるっていうのは本当にいいな、もうこれが経験できないことだと思うので、でも貴重な経験をさせていただいた王子とか関係者の皆様とか、来ていただいた皆様のファンの方とか、ラストラシーみたいな方がいろいろいるんですけど、全ての関係者の人にも感謝です。ありがとうございます。そう、今ライブ終わりで、シェフェス終わった瞬間に撮ってて、マジで悔しさが抜けなくて、ちょっと変なコンテンツしかできないからいいんですけど、まあこの悔しさは動画に残して、まあ、またね、なんか来年あると思ったら絶対に効果を完璧に練習しようと思うので、まあ、どの調整と体調管理から頑張ります。なので、まあ、ちょっと残念だなって思って楽しめると思うんですけど、次頑張りますんで、また来てください。さらかん、ありがとうございました。